びラジオ男フェイスオフ。こちらですね、究極を言ってみます。多分こちらのですねアカウントで動画を投稿するのは本当に久しぶりの投稿になっております。実はですね、何が起きたかっていうことなんですけども、まあ本当どうでもいい話になってしまうかもなんですが、YouTube アカウントですね、が凍結したんですよ。で、どういった形でこれが復活したかっていうことなんですけども、ですね、フィードバックのメールをいただきました。なんでそのフィードバックのメールが来たのかっていうのは、詳細は正直なところ不明なんですけど、一度メールを起こしたことはあります。アカウントがね、まあ、こういう状態になってますんで、なんとかなりませんかと。そしたら、全く、いや、こちらは、別の部門だから、ちょっと対応しかねるんで、で、質問のね、QR、質問のその、なんていうんですかね、URL をいただいて、で、その中から自分が足りてない部分を見てですね、で、まあ、連絡をしてほしいということで、まあ、連絡を2、3メールをしたんですよ。でも、反応がなくて、で、ひょっとしたらそれがきっかけで、で、そのフィードバックメールっていうんでしょうか。そちらが Gmail の方に届きまして、で、数日ほっといたんですよ。あったのも、なんかそういうのは切って、ルーとかそういうんではなくて、全然、まあ、新アカウントを立ててですね、実際動画を撮って、アップしてっていうことをずっと繰り返してて、で、アップロードをすると、Gmail の方に、メールが来るもんですから、それかと思ってたんですよ。そしたら、なんとなくですね、昨日、昨日見てたら、まあ、一昨日ですね、日はまたいでますんで、見てましたら、どうやらその前のね、YouTube アカウントが問題ないよと。で、パスワードを変更するんであれば、こちらの URL からっていうところで、その前のアカウントですね、パスワードを入れて、その普通に立ち上げましたら、スマホの方で普通に立ち上がったわけですよ。あ、これ大丈夫だったんだと。で、そこの詳細にはよく見ると、まあ問題なかったよと。なので、あなたのアカウントは、開放しました。そういったことが丁寧にね、書かれてたわけですね。で、なので、こちらのアカウントが今日から使えるようになったと。まあ昨日からですね、使えるようになったんですよ。正直ですね、いろいろ今年に入ってありまして、例えばこう、パソコンが使えなくなっちゃったりとか、あとは自転車が調子悪くなっちゃったりとか、まあ、いろいろあったんですよね。で、こう、アカウント凍結もそうですし、本当に、で、まあ、なんだかんだですね、そんなことをしながらですね、いましたら、今までその Wi-Fi を家に引くシステムあったんですけど、それをやってなかったんですよね。だからそのパソコンを使わなくなった段階で、それを今度 Wi-Fi を入れないとかね、スマホでね、新アカウントの YouTube でも動画を上げられませんので、大変なんで、それを動かなかったのは動いたんです。そしたら Wi-Fi は素敵ですね。早くて。早いし、通信制限はね、まあ、まずもってこれを使ってる限りかからないですし、で逆にですね、その出来事があったからこそ Wi-Fi を、先延ばしにしてたものを引っ張れたっていうことですね。だからまあ、いいことなんですよね、僕からしてみたら。
それがきっかけで Wi-Fi を引っ張れたんで。で、まあ、今、モンストの動画なんですけどね。まあ、そんな、あれがあって。まあ、今に至ったと。このヘイスオフ男、名前なんだったかな。で、こちらはですね、もう、このクエストが出てからだいぶ経つんであれでしょうけど、まあ、どのステージもですね、まず宝箱をやっつけると。で、靴を取ると。で、森なんでね、遅くなるのをそれで、補助でしてから、フィーリングは正直ですね、ハートはそんな出てこないんですけど、あれ出なかったかな、出てこないんですけど、そんなね、言うほど必要ないです、フィーリング、そんな解放してどうのこうのっていうのはあんまり、何回も何回もやってますけど、もう15回くらい消化してると思うんですけど、あんまそんなね、それがないから、大変な思いしたっていうのはあんま記憶にないんで、だからもう靴を取ったら宝箱を解放して、靴を取ったらもうボスをひたすら叩いていけばいいんじゃないかなってクエストですね、ここは。これはですね、究極にしてみたらだいぶ時間がかかんないクエストなんで、こうやってぐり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 やって、まあ、これかなりのんびりした感じなんですけど、まあ、うまくいけば、この、なんだろう、モンストの、この中のタイムが4分台で回ったこともあるんで、まあ、やってみたらいいかなと。今が6分40秒なんですけど、これが4分台でね、5分切るくらいで一周、周回してるんで、まあ、そんな感じでね、倒してみたらいいと思いますね。で、私なんですけども、土日、祭日、祝日、20時から25時ぐらいの間で、マルチをですね、ツイッターの方で募集しております。で、不定期なので、いついつ毎日とか、いついつ水曜日だけが来ないとかっていうのは、そういうのは全然なくて、全然不定期なんですよ。なのでその中で入っていただけたらいいかなっていうところでね、私も入って1人でやるよりは2人より3人4人の方が面白いんでね、まあその辺を参加していただけたらなというご紹介だったんですけど、スタミナはもちろんこちら持ちになりますんで、ふるってご参加をよろしくお願いします。ではでは、ご視聴いただきありがとうございました。